街中で堂々と焚き火、東村山駅から徒歩5分、焚き火を囲みながら、ちょっとした飲み物や食べ物を楽しむことができる。場所は元ガソリンスタンドの空き地。市内のとある企業が貸し出してくれてるそう。焚き火が始まると、どこからともなく人が集まってきてまったりモード。そうそう焚き火といえば、スマホのカメラでスローモーション撮影するとエモい映像が撮れるよ。観測終了。